今猫ちゃんいるぞ。野良猫ちゃんがいるよ。野良猫ちゃんが どうも、ブヒケンです。さあ、本日も入院中のプリムスちゃんの作業をしていきます。昨日でなんとかこう外すことができて、でまあ、この内装が取れちゃえばモールも簡単に外れるので、こっちのモールはここまで外しましたね。なるべく車体を映さないようにしてるので、すいません皆さん。ただこのね、窓枠ね、これがねやっぱり外れないんですよ。でやっぱり外したいんですね。なのでなんで外れないのかちょっと調べてこうっていう感じですよね。いや、調べるものクソもね、普通、よいしょ、あ、よいしょ、普通パコってはまってるだけだと思うんだけどな。ちょっといろいろ調べていきます。はい、外れました。わかりましたね。ここがね、引っかかっちゃうんですよ、こっちから外そうとすると。なので思いっきり前にやって、あのね、はまってた位置がね、わかるかな、この位置なんですけど、ちょっとこう後ろに行ってるもんで、ぐーって前に出せたんですよね。ぐーって前に出してこっち側から剥がしていくっていう付け方だとつくみたいです。いやいや、たどり着くまでにね一晩かかりましたねでこっち側はこのガラスのこういうの、なんていうの、押さえるのがないですね。そうか、これだとねちょっと危険だけど、まあまあ後で考えよう。これもね、ここに当たる部分がないんですね。そうか、うん、よしよし、外れたぞ。これでこの際が濡れますね。苦労したよ、苦労した。まあいいや、そんな感じでなんとかこちら側のドアまでのモールが取れましたね。問題はこの後ろだな。ねえ、こういう風に凝った作りになってるんですよ。うん、綺麗に作ってあるな。すごい綺麗に作ってある。そう、この車ちゃんね、エンジンとかも見せたいんですよ。すごいきっちり作ってある。前行ってたショップがやったのかな。いや、もしそうだとしたらさすがだよな、やっぱ。よし、そんな感じで今ちょっとどうするか、先に反対側やるか、コツが分かったからな。そうすればあとこれだけですもんね。うん、そうしよう。違うよ、まだこれ外さなきゃだよそれはいいんですけど、今外そうと思ったんだけど、メガネがまたどっか行っちゃったな。やばいっすよ。一つ目のメガネがなくなって出てこなくなって、もう一つを2階から持ってきたんですよ。でそれがまたなくなってるどこ行っちゃうんだろうね。ないと見えねえんだ。ん？不思議だよな。昨日使っててなんでないんだろうね。腹がないじゃん、なんで。え、何？あ、いた。ん？なんだ？立て付け悪いのか？まあいいや。どうしようかな。見えないんだ。
ないもんな。一応ドアノブは取れたんですけどね、問題これね、これネジがね、ここにあるんですけど、ここね、かろうじて、まあこれウェザースリッパゴムなので届くんですけど、どうもな、見た感じ山が潰れてんな。あのネジが外れないと多分スポッて抜けないんですよね。うん、ちょっとまあやってみるか。今オーナー様から電話があって、外し方はこうすると外しますよ、外れますよと教えてもらったんですが、すいません、もう終わってたんで申し訳ないです、ありがとうございます。ただね、今もねちょっと言ったんですけど、これね、これがやっぱちょっとな、どうもな、もう固着しちゃってんですよね。ラスペネ吹いてちょっとずつ圧力かけてなんてやってんだけど、外れないものは外れないんだな。そう、一番怖いのはね、山舐めちゃうってことなんですよね。うん、それ舐めちゃったらもうぶっ壊して取るしかないんで、まあこれ壊して取っちゃうしかないな。だけどもうここが外れないっていうのは、まあちょっとやってってみます、なんとか。さあオーナー様、私を褒めたたえなさい。どうだこの野郎、よかった外れて。コツが分かれば一瞬ですね。やっぱ頭を熱くしちゃダメですね。冷静に冷静に作業をしないと。まあやっていきましょう。はい、こっちもサクッといきましたね。そう、もう一回でもね、やるとね、もうね、わかるんでね、サクサクサクっていくんですけどね。はい、こっち側も最後の一つ、これですね。外れるかな、こっちは。まあ、やっててみましょう。ちょっと無理かな。いや、もうちょっとね、1時過ぎちゃったので、先にお昼ご飯にしよう。ね、今頭が熱くなってる。うん。